あらほら、はい、始まりました。Kです。今回、ポケモンウルトラさん、続きからやりましょう。ということで、前回、四天王を倒しましたので、本日は、ラスト、チャンピオン戦でございます。そして、手持ちポケモン、ご覧ください。こんな感じです。メフ、エヌ。まあ、ちょっと、軽くね、ポンポンポンと見に行きましょう。はい。そして、はい。はい。はい。そして、今回の切り札、チナオくんです。まあね、PP を一応全部回復させて、前回の動画の最後で冷凍ビームを覚えさせましたので、このまま進んでいきたいと思います。では行こう！あまり喋ってても時間が長くなってしまうだけである。おい、え？待って待って、めちゃくちゃ変わっとるじゃん、これ。サンムーンの時と。さあ、ククイ博士だろ？出てこいよ。いや、めちゃんこに綺麗。え、こんなに、いや、そっか。ムーンやった時夜だったからだわ。こんなに違いがよくわかるわ、ほんとに。サンとムーンの違いが。さあ、ククイだろ？来いよ。初代ちゃん。ほら来た、ククイ博士。やっぱりお前との勝負だな。やっぱジバコイル来るんだよ、ククイ博士ってことは。これから君がポケモンリーグチャンピオンだぜ。ありがとうな。と言いたいところだが、実はもう一人戦わなくて、あー、お前だろ。いやもうジバコイルだけマジどうしようかって問題なんだけどな。そのトレーナーもちろんこの僕だぜ。ではなくて、ではなくて、あっ！なんか、のそろのそろのそろと来たな、お前。そっか、ハウか。ハウと勝負なんだ。来た。俺だよー。あのね、本気のじいちゃんに勝って考えたことがあるんだ。俺、ケイのことも、ケイのポケモンも、すごいと尊敬してるよ。尊敬してるからこそ本気で勝負がしたい。何より勝ちたい。ポケモンたちとトレーナー、みんな仲良くする方が絶対楽しいし、すごいことができるからね。さあ、お !BGM、BGM、BGM。やば、かっこよ。いや、BGM マジかっこいい。よーし！最後、チャンピオン戦！てなわけで、ハウか。お前と勝負だったか。初手ポケモン何出してくる？ライチュウか。ライチュウはやめろ。初手ポケモン。まあまあ仕方ないな。ライチュウ出してくるんだったら、まあこっちだってね、対策していないわけではないんだ。しっかりと対策できているんだ。なんでじゃあ面服戦闘かっていうと、まあそれはもちろんね、僕の最初のポケモン、てか左、右側のね、順番と同じ通り、お耐えた。待って、当てて当てて当てて当てろ当てろ。よし、効果抜群だぞ。よーし、偉い偉い偉い。マジで偉い。これはマジで偉いんだよ、今の一撃。これ、はい、電光石火。お前なんか電光石火で余裕だぜ、みたいな感じ？右側と同じね、順番にしました。え、それだったらまあこれ、ちなおくんでしょ、普通にね。うん。ちなおくんいきます。噛み砕くな。これもう、リュウマイとか撃てねえから、威嚇で攻撃を下げていきます。問題は、ライチュウとちなおくん、どっちが素早さが早いかと問題だな。頼む。こっちの方が勝ってて。いや、耐える。10万ボルト一発なら耐える。耐えろ耐えろ耐えろ。マジで言うとるか、おい。いや、まだ大丈夫。お前に弱点つけるポケモンは僕の手持ちにいっぱいいるからな。さて。では、頼むぞ。辻斬り。最高期効果ありません！まだまだだったな。倒せるんじゃない？いや、最初からそれ出しとけよ、ゾロワーク。バカチンガー2842。次、何出してくるんだ？おー、なるほど。いるんだな、オスの子が。まあ、アシレーヌだったら、まあ、正直な話ね。正直、目黒を出してあげた方が面白かったかなと思うんだけど。ただ、アシレーヌ絶対 Z 技打ってくる。歌方のアリアか出してくるのかそれとも、ワタツミのシンフォニアか放電打つぜ。それ、打たれる前に倒せばいいんだろいや、勝ってー、ムーンフォース命中100の威力90のフェアリー技。耐える。よし。偉いぞ。特攻が下がった。これは麻痺させていきましょう。落とされるぐらいなら麻痺。待って、これどっち？歌方のアリアか？え、違う違う違う。ワタツミのシンフォニアか？どっちだ？アシレンゼットか？これどっちだ？どっちどっち？いや、そこはさ、ワタツミのシンフォニア見たかったわ、僕、さすがに。はい、落ちる。いいよいいよ。これどっち回復させるべきなんだろうかな、チナオくんと。昨日麻痺しなかったのほんとでけえわ。大事なところで、急所。ムーンフォース。いやー、これ回復入れてくんのかな、相手。耐えない。倒した！よし！いや、もう Z もないから、あとは頑張って倒すしかない。さあ、他のポケモン見ていこうか。あとは何出してくるかわからないんだけど。なるほどね。ケンタロスか。まあ、この子はもう頑張るしかない。ケンタロス、麻痺させていく作戦で行きましょうか。ケンタロスただ素早さが早い気がするんだよね。威嚇で攻撃下げられるが、全然大丈夫。全くもって、自信。さすがに落ちるか。これやばいかな。ちょっと待ってよ。ケンタロスくん自信持っとるのか。めんどくせえ野郎だな。そして、ステミタックル。よし、これでケンタロスは自滅していく。そして、私は耐える。オッケー！
ケンタロス撃破。さあ、次のポケモンが問題です。何？ケケンカニ！相手絶対遅いから素早さ。その作戦でいきます。で、麻痺させて、回復オンパレードできればいいなという感じですけども、ケケンカニ来た。いやー、こいつね、嫌な予感がするんだよな。電磁波、頼む、当てろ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 。よし、そして、攻撃してこないでください。お願いします、ハウ様。攻撃しないでお願いします。相反、やめろ。耐えろ、耐えろ、耐えろ、耐えろ。待てよ、アイスハンマーだったら耐えるんじゃないか。いや、でもわかんないんだよね。これ、落ちたらどうしよう。落ちたらどうしよう。よし！ひとまずだな。ひとまず、オッケーだ。そろそろ元気の塊の仕事が始まるのか。次は？ほぉ。いいんだな。いいんだな、ブースター出して。これ、どっちがいいんだろう。元気の塊を打つべきなのかわかんない。いや、もう、塊打つ！もう、これは、フレアドライブ。よし。いいぞ。落とす気だろ？わかった。来いよ。よし。いいぜ。じゃあ、ここからですね。反動ダメージ受けますよ。いや、これブースターだったら勝ちじゃない？いや、あともう一匹いるでしょ。この一匹が誰かにもいる。これマジ大事。威嚇で攻撃できる。これマジでかい。フレアドライブ物理だから。よし。いや、これちょっと緊張してきたな。元気のかけら。残り3つ。ここで誰回復させるかがめちゃくちゃ大事。最後の一匹何出してくるかわからない。ちなみに磁場コイルとかいうクソポケモン出してきてした瞬間に負け。アゾウくん回復。何？フレアドライブ。よし、これ多分全然食らわない。全然食らわないって言ったら多分めちゃくちゃ食らってえってなるかもしんねえからあまりそういうことは言わない。で、反動ダメージ入ります。よし。あえてここでちょっとダメージ結構食らわせておこうか、僕。よし。ま、この3匹回復させればって話。この野郎、やってくれるじゃねえか。役当てる撃つよ、そしたら。フレアドライブ。攻撃した瞬間に攻撃してくるんだな。でも、ここまで回復できたらもう勝ちじゃない？耐える。いや、食らいすぎでしょ。いや、でもさすがにね、これは落とすでしょ。いくら攻撃3段階下がっててもさすがに落とすでしょ。よーし、効果抜群。じゃあな、ブースター。で、問題は最後の1匹。頼むぞ。変なポケモン出すな。あー。これは、勝ったでしょ。オンバーンくん。いや、僕がね、育てたかったなーと思ってたポケモンなんだよ、オンバーン。これ、ちなおくん、いや、これ、アザオくん出す。まずは。まずは、アザオのターンだ。で、これ、勝ったでしょ。コリー4倍だぞ。冷凍ビームが効くんだよ、ここで。来い。なむなき声上手いでしょ、僕、オンバーンの。僕、オンバーンマジ好きなのよ、このポケモンね。かっこいいじゃん。これはもう満タンの薬打ちます。あ、間違えた、アザオくんに打っちゃった。いや、大丈夫。まだある。まだ余裕あるから。まだ余裕あるよ。いや、てか、ワンチャンこれ麻痺させる方がいいかもしんね。流派。いや、耐える？流派で逆に麻痺させられたら悪い、笑っちゃうんだけど。耐えるよね。うん、耐える耐える。おし。間違えて満タンの薬をアゾウ君に打っちゃったよ。これ、チナオ君に打ちたかったんだよ。よし！流派の。流の波動だったらギャラドス君耐えるしね。じゃあ、終わらせていただきます。ちなみにこれ、磁場コイルが来ていたらですね、僕負けでした。あぶねえ、オンバーンでよかった。オンバーンの攻撃さすがに一発は耐えるでしょう。医学でこれ2段階下げるが、竜の波動は物理技ではなく特殊技なので意味がありません。では、終わらせます。まあ、上取られるでしょう、竜の波動。麻痺絶対するなよ。これ麻痺したら面白くねえからな。頼むぞ。麻痺するな、麻痺するな、麻痺するな。よし！いけー！これがラストだーって、耐えた。いや、大丈夫、大丈夫、大丈夫。レートビーム。なるほどね。なるほどね。いや、大丈夫。この冷凍ビーム撃って、凍らせる。それが私です。頼む！ギャラドス！凍らせろ！か、急所！勝ち。あ、勝ちにならなかった。でも、勝ったでしょ。竜の波動でしょ。はい、お前、最後に僕の真似するんじゃねえよ。冷凍ビーム、もうダメだぜ。オンバーンだったら4倍食らうからな。これ、勝ち。勝ちらない。でも、終わりだ。もう回復しねえだろ。竜の波動だ。ハウ。お前はもうここで終わりだぜ。まあ、これ耐えるでしょ？そして冷凍ビーム。さあ！パーン！もうダメだと思った！ウルトラさんきつかった！ウルトラネクロスマといい！もうみんな強かったんだけど、何？ウルトラさん、難易度どうした？常に全力を出すことで、俺たちも前に進むからね！つえってー、ハウくん。もう今回エンディングまでしっかり見ようか。
もうほんと強かった。パートナーたちと心を重ねてすごいことできたけど、最高のトレーナーとポケモンに一歩及ばなかったみたいだね。でも不思議、負けたのに今までまでよりもゾクゾクしてさ、楽しいと悔しいが混じって、うん、すっげーよかった。素晴らしい。ケイもハウも素晴らしいよ。以前僕は言った。その時ベストの技を選べるポケモンとトレーナーのコンビが繰り出す技が最強だと。まさにその通りだった。誰もが認めるチャンピオンの誕生だ。よかった。ホクラニだけのいてっぺんで言っただろ。アロラ地方のポケモンもトレーナーもみんな最高だからね。世界にしてほしい。それが僕の夢なんだ。今まさに夢が叶った。ケイ、サンダース、君たちのおかげよ。今回の MVP は、パーボックでしょ。夢の場所で君たちの熱く燃えるポケモン勝負を見ることができて本当に良かったぜ。では、アローラのポケモンリーグ最初のチャンピオン、ケイと親愛なるパートナーたちを永遠に記録しようということで、終わりました。皆さん勝ちましたよ。これで、お、キラキラだね。アローラ初代チャンピオン、おめでとうということで、6匹のポケモンが今、まず、よし!ここね、ちゃんと進化させずにここまで来ました。そして、ゾロアーク、お前のおかげでウルトラネクロズマを勝つことができた。そして今回の MVP って言っていいだろ、アゼアオーくん。そして、全然進化しなかったギラザウルくん。一体何レベルで進化なんだ。そして、オスの子、あなたは本当にサポートとして活躍してくれた。そして MVP でしょ、この子も2匹目、チナオくん。めちゃめちゃ凍らせてくれてありがとう。いや、本当に見せてくれたぜ。特にネクロズマ戦のね、そう、ソルガリオパターンのネクロズマの時にめちゃくちゃ凍らせてくれて、あれ、本当に助かった。ということで、アローラ初代チャンピオン、モクロー、そして、ゾロアーク、そして、はい、僕、これ、右側の順番と同じ順番でございますからね。そして、ギラザウル。お前、いつ進化するんだよ。なんか、53レベルでバンギラス出してくるトレーナーいたんだよね。そして、サンダス。ちなみに、それ出してくるのはですね、チャンピオンロードです。ラナキナマウンテンね。そして、ギャラドスくん。そして、これで終わりと。そして、アローラ初代チャンピオンおめでとう。危なかったです。もう、回復系統もすべてなくなっていました。ま、今回はね、サンムーンの時はちょっと最後までエンディング見なかったんだけど、今回おー、みんな来たね。あ、そしてアスララは相変わらず遅れてくるんだな。君の部屋だけ一番奥なのか?ケイは心からポケモンが大好き。ポケモン大好き。あ、だからこそパートナーの力を合わせ大勝利を得たのよ。そうだぜ。カヒリさん、みんながあなたを目指しつつあなたのライバルになるのですね。よし、よくやった。ねえねえ、ケイがアローラで初めてのチャンピオンになったこと。みんなでお祝いしようよ。じいちゃんどっちが勝ってもお祭りするって言ってたよ。あ、そっか、ここからがマジで長いからね。動画がめちゃくちゃ長くなるから、みんなね、ちょっと疲れてきたらね、動画、また時間ある時に見てね。さあ、ケイ、トンボ帰りでメレメレ島に戻ろう。リリータウンでお祭りだよ。もちろん、リーリエにも知らせるぜ。よーし、リーリエも帰ってくる。これさ、確かさ、サンムーンの時はさ、確かってかね、そうなんだけど、サンムーンの時、リーリエね、旅しちゃったんだよね、そのまま。てなわけで、ここまでなんとかね、倒すことができました。ポケットモンスター、ウルトラさん、開発スタッフ。さあ、みんなでお祭り、ワイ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 騒いでいる。あれ?そういえばさ、あの時、マーマにいたっけ?このお祭りの時、ディレクター、いや、ディレクターさん、ポケモン最高です。てか、スイレンの試練がね、そうか、今回ちょっと違ったんだよね。やっぱりね、サンムーンとね、かなりね、違いがあった。てか、カギリさんも来たし。さあ、勝った。ハウくん。ハウくんもね、最後よく頑張って戦ったな。結構危なかった。ギリギリ勝負。あ、一瞬マーマネが走っていく。どうしたマーマ。あ、そっか、マーリンと会えてよかったんだよ。え?何?ピカチュウでもいるの?あ、そういう服のデザインなのかな。いやははは、よかったね。マーマね。会えてね。マオやっぱりね、服装も全てが素晴らしいな。よーし。よく勝てた。もうダメだと思ったわ、正直。いや、正直に言いますと、もうね、あの人の時にアウトだと思った。岩タイプの四天王の時に。もうね、もうやられまくったな、あそこで。うん、危なかったぜ。そして、ハプーさんも来た。ハプーは余裕で勝ったぜ。ということで、よっと。いや、よかった。マジで勝てて。エンディング長えから。では、アローラ初めてのポケモンリーグチャンピオン、その誕生を祝って、みんなでとことん楽しみますぞ。楽しもうぜ、みんなで。よかった、勝てた。イェーイイェーイ勝手な構図じゃないぜ。それはいいな、すまんよ。はい、オッケー。さあ、よかったよかった。よかった、ほんとよかった。そして、この下記の試練が、まあ、きつかった。でもね、順位つけると、はい、順位つけるとですね、やっぱり一番きつかったのはね、ウルトラネクロズマ。あいつは、もう、ありえねえ。ワンパン、すべてのポケモンが一撃でぶっ倒される。で、そこをなんとかね、頑張って回避してくれたのが、ゾロアークでした。もうゾロアークいなかったら勝てませんでした。え?なんか、グスマ、変わった?あ、スカルダンのマーク消しとるからだ。そういうことか。みんなもスカルダンやめてみんなと楽しもうぜ。って言ったのかな、プルメリ。いいじゃねえかよ。楽しそうだな、スカルダンも。あ、みんな脱いだのか?いいね。
これでね、あの、バッドボーイとバッドガール。あいか、そのポーズは決まりなんだね。ダサすぎるんだけどな、それ。プルメリかっこいいよね。グズマかっこいい野郎だぜ。絶対プルメリグズマのこと好きじゃん。で、グズマもね、ルザミンネさんのこと大好きなんだよねって言ってたら、あ！お前ら！そういえば君たちとも勝負したんだよね。君たちって片方なんだけどね、勝負今回したのね。それ何？なんか3分もそれなかったか。3分の時もその石ころ見た気がするんだけど。あ、そっか。お、ジガルデだ！ジガルデ！かっこいい！やっぱりそんな鳴き声だったのか。ジガルデってゲットできるのか。え、僕、ウルトラムーンでジガルデゲットした記憶全くないんだけど。あ！ってことはルザミ、おう、ウルトラ調査隊。お、アクロマもいるじゃん。お前もそこで働くようになったのか。お前、相変わらず腕ピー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 しとるのか。うぜえ野郎だな、こいつ。よー。アクロマ、お前、本当に活躍してくる野郎だな。え、誰に手振っとるの？あ、ザオボーか。ザオボーさん、お前も仕事頑張るよ。アクロマ、お前も仕事ここで頑張るんだな、これからな。うん。もうこのウルトラサン、ウルトラムーンからの先は知らないよ。僕、剣盾ではやったことないしね。ピカブイもやったことない。お、これまさか出たぞ。あ、待って、口なしさんもいるんだ。待って、ダサいポーズ見れるんだけど。来るぞ、来るぞ。ドッドドドドッボーン恥ずかしいからやめなさい、あなたたちもうそれもう、ダセーやつ、右に一人、左に一人。あ、まつりかさんもいたんだ。やんあなたが今日、あなたが今回はその立ち位置なのね。まつりかさんさ、下向いた時めちゃくちゃ可愛かったんだけど。あ、グラジオどうした？お前、そこどこだそれ。え？待って、今回はグラジオが旅に出るパターンか、リーレーではなく。絶対そうでしょ、それ。ぼっちゃま、行かれるのですねってことよ。俺は行ってくるぜ。なんだそれ。いや、そういうことじゃない多分。乗船場ってか船乗るんだでしょグラジオ。最後にね、あ、やっぱり。やっぱりそうじゃん、スポンジ。スポンジみたい。スポンジにあるじゃん、こういうスポンジ。みんな見送ってくれて。いい野郎じゃねえかよ、エーテル財団。エーテル財団の女の子ね。あのね、こう見たら可愛いんだよ。女の子みんな同じ顔だな。あ、でも若干顔違う子もいるわ。一人だけ。みんなを見送ってくれてありがとうな。え？お、母様だ！ルザミーネ！ルザミーネ母様も見送ってくれる。うわ、ちょっと鳥肌やばいね。これちょっと感動だわ。嬉しいよな、グラジオ。いや、それは嬉しいよな、今のは。それは嬉しいわな。グラジオ、ちょっと待って、泣きそうになったわ、今のは。今のでちょっと泣きそうになったわ。やばいやばいやばい、ちょっと、今は僕顔出ししてないけど、ちょっと泣きそうになった。危ない危ない危ない。そういうのないと。あ、橋がちゃんと修正されとるって感じ？これ。リーレーと初めて出会った橋じゃないの？ここ、そういうことだよね。てか、みんな乗って大丈夫か？あんだけ脆かったんだぞ、その橋。みんな、あ、違う、え、いや、絶対そうだ、その橋だわ、これ。え、これ、カプコケコの橋なのかな？ここはね。これ、カプコケコ出てくるんじゃない？てか、カプレヒレとかカプテテフとかさ、あの辺出てこないじゃん。どうした？お？あ、ま、忘れてた。これ、カプコケコと勝負なんじゃなかったっけ、これ。え、これ、ウルトラサンムーンってどうなの？これ、今回もさ、あ、違うわ、よかった。ムーンやった時にね、ここからまたさらにね、この子と勝負だったんだよ。で、ゲットできなかったんだよね。でもね、見た感じね、いや、そんなにみんなで乗って大丈夫？また割れないか、バキー言うてね。もう、リーレー歩いてる時に、あー言うて落ちるパターンないか？あ、よかったね、大丈夫だったわ。いやー、楽しかったね、ウルトラサンムーン。マジで、ありがとうございました。相変わらずリーレーすっげースカート短いけど、大丈夫かあなた、それ。お、花火が上がった。いいね、花火。今年はね、花火するところも多いんだけど、一部によってはね、花火してないところもちょこちょこあるんだよな。花火見に行きたいな、僕。来年かな？今年はもう花火大会の時期は通り過ぎたからね。もうそろそろ皆さん秋ですね。ちょっと若干暑いっちゃ暑いんだけどね。ちょっと天候も怪しいところではありますがね。いや、ここからですね、私の住んでる地域はほとんどね、晴れることがないぐらいのね、時期ですね。お！どうしたっけ？ほら、みんなが喜んでいるぜ。なんて言っても、アローラで一番のトレーナー誕生だからね。最初で最初のチャンピオン。俺負けたけど、もっともっとポアタナーたちと心を重ね、力を引き出せるようになって、チャンピオンのケイに挑むね。おー、頑張りな。また応援よろしく、みんな。ケイ。いや、チャンピオン。君のパートナーもみんなに見せてほしい。島巡りの冒険とともにたくさんの発見と、体験をしたパートナーを、ああ、見せるぜ。見てくれ。僕の目標はまだ進化させていないんだぜ。いや、もう進化させずに行くんだぜ、この目標は。
なんかみんな激しいな。いっぱいポケモン出しとるんだな。その狭い空間でよくそんなにポケモン出せたな。あ、ママだ。うん、あなた輝いてる。ありがとうな、ママ。ママと会ったのもさ、久しぶりじゃない？もう序盤っていうか本当の最初から会ってない。ヒューン！やあ、これがね、僕がチャンピオンになった時のポケモンだぜ。みんなよく見ておくんだ。ということで、エンディング、ここからがエンディングです。ポケモンのウルトラサンムーン。てか、サンムーンもそうだった。来た！来ましたね。お、でかくす。あ、待って。このエンディングさ、金銀と似てない？てか、初代ポケモンとか金銀と似てない？なんか。ねえ。なんか似とる、このエンディング。ということで、皆様、本当にポケモンウルトラサンムーン、ウルトラサンの実況、ご覧いただきありがとうございました。次回からですね、ちょっとね、明日動画アップできないと思うんですよ。次からですね、ニンテンドースイッチのカセットになります。そう、ポケットモンスター、ピカチュウ、レッツが違う。レッツゴー、イーブイ、レッツゴー、ピカチュウ。で、今回僕やろうと思ってるのは、レッツゴー、ピカチュウをやろうと思っております。はい。でね、いつアップできるかわかんないんだけど、できる限りね、早くね、調整をしてですね、動画アップしたいと。動画の背景をどうするかっていうのを決めとらんのよね。一応ね、ダイパリメイクパターンでやってもいいかなと思ってたりはするんだけど、あ、てかなんだかんだでさ、DS 終わりですね。ポケモンね、最初赤からやって、で、赤終わって次にポケモンの銀やりましたね。で、まあ最初がゲームボーイ、その次ゲームボーイカラー。そして、ポケモンのルビー、サファイア、エメラルド、ルビーやったんだね。これがね、ゲームボーイアドバンス。で、ゲームボーイアドバンスのファイアレッドもやりましたと。赤のリメイク版、ゲームボーイアドバンス、ファイアレッド。お、ガラガラだね。で、次に、ダイパかな？ダイヤモンドやりましたね。ここから DS だったんだよ。やばいぞ。てか、もう考えてみたらさ、赤やった、銀やった、ルビーやった、ファイアレッドやった、ダイヤモンドやったでしょ？ブラックホワイト、ブラックホワイト2。あ、待って、ブラック、ホワイト2、その次にやったのが、ポケモンの XY か XY やって、その次オーラス。で、オーラスやって、サンムーンやって、ムーンやったでしょ。そして、ウルトラサン。もう、11個、今年のね、3月から企画したポケモンね、全世代実況。まあ、6ヶ月かな。6ヶ月ちょっと経ったんですけども、6ヶ月弱か、経って、11タイトルやると。そして、まあ、DS もね、ポケモンの、この、ウルトラサンムーン、ウルトラサンで終了と。いやー、ポケモン、ほんと DS はね、神ゲーです。もう、めちゃくちゃ楽しかった。ねえ、DS だけで、ダイヤモンド、ホワイト、じゃ、ブラック、ホワイト2、XY、オーラス、ムーン、サン、ウルトラサンムーン。7タイトルかな？ 7 タイトルやったことになるのかなと。すっげえことだと思うんですよ、これ僕。もうね、この企画はすごいと思った。うん。で、次からですね、レッツゴーピカチュウ。ここからですね、DS 終わります。で、ここから次ですね、ニンテンドースイッチ！スイッチに入ります。いや、すごい。もう、ここまで来ました、皆さん。ニンテンドースイッチ。で、このウルトラサンムーンってのがね、2017年なんだよね。うん。で、ポケモン赤が1996年とか。すごい。なんか、そう考えるとね、時代の流れを感じますよ、ポケモンは。ほんと時代の流れを感じるゲームだなと。改めてね、思いましたね。僕がね、人生で初めてやったゲームがポケモンのパールだったんですよ。で、そのパールがですね、まあ、プレイ時間200時間で、まあ、殿堂入りしたという伝説のカセットでもあるんですよね。僕は当時めちゃくちゃちっちゃい頃に買ってもらってね、もうなかなかゲームクリアできなくて、で、デンジ、まあ、特にね、まあ、いろんな、もうほとんど全てに、まあ、かなりね、全てにおいて、まあ、苦戦したんだけど、まあ、デンジのところでね、苦戦したりもしたんですかね。こうやって実況改めてやるとですね、まあ、結構スパスパと。うん、おジャラランガだね。これ多分ね、主ポケモンが出とるんだわ。うん。ほんとにもう、こうやって実況やってて思ったんだけど、プレイ時間もね、まあ、ホワイトはちょっと特別だったんだよ。ホワイトはですね、ホワイトはなんであれだったか言うと、僕のこの全世代実況ってチャンピオン倒して終了なんですよ。基本的に。まあ、その他の、その後のストーリーとかは、全世代実況ね、まあ、ポケモンの剣立て終わってから、やろうかなと。思ってるんですけども、ですけども、これがね、もう、いや、本当になんか、
ね、この続きやってほしいと、まあね、怖いところ、まあホラー演出、都市伝説のとかやってほしいとか、まあいろいろ伝説ポケモンの色違い厳選やってくれとか言われるんですけど、まあ色厳選に関してはね、このウルトラサンでまだベベノムをゲットしていないのですね、ベベノムやろうかなと思ってるんですけど、まずアルセウスの色違い厳選からさっき終わろうかなと。はい。その後にベベノム色厳選です。皆様、もしよろしければね、生配信も僕土日でやってますので、もしよかったらチャンネル登録、高評価お願いします。まあ、ちょっと基本的に昼からの配信にはなるんですけども、来年あたりか、今年どっかで夜に夜中に配信できたらいいなとか、ちょっと思ってますね。ちなみにこのアブリボン、こいつ、もうほんと強かったからね、これ前回の動画か。マツリカの試練のこの大試練。こいつ、バケモン強いからね。こいつさ、ペリッパー出してくるんだよね。ペリッパー出してくるんだけど、さ、ペリッパーはいいんだよ。ペリッパーと一緒にもう一匹出してくるんだよ、別のポケモン。ペリッパー倒しちゃったんだよ。ハピナス出てくるんだよ。クソ。もうもうバフ半端ないしね。特攻、特防、防御、攻撃、素早さ。もうすべてにおいてバフかけてくるんだよ、こいつ。で、ハピナス出してくる。もうそんなの最低でしょ、前回戦して。あ、そして終わったかな？終わりですかね。で、これで僕、家に帰ってですね、何か進展があるかだけ最後確認して、喉が詰まった。終わりにしたいと。で、車もしっかりと入っているというね、ここね、僕がね、ムーンやった時にめちゃめちゃ突っ込んだところね、車それ入るのみたいな感じで、お終わりかな？ポケットモンスター、ウルトラ3。エンドでしょうか？終わりでございましょうか？あ、まだかな？まだエンド、お !2017 年と1995年からです。すごいよね。もう、時代の流れすごい感じる。19年ですよ、このウルトラサンムーン。ちなみにもうね、20年経ってますからね。すごくない？ 25 週 ?25 年か？いやーもう本当にね、ポケモンはね、神ゲーです。ありがとうございました。ポケモンウルトラさん、次回からは、ニンテンドースイッチ、レッツゴーピカチュウやっていきたいと思います。ぜひお楽しみに！ということで、最後の進展だけ確認してですね、終わりにしましょう。お、終わりと。じゃあ、これ、ペラララタララなんて始まると思うんだよ。あ、プレイ時間とかいろいろ見ていきましょうか。軽くね。プレイ時間、ざっとここで見れるでしょう。はい、オープニング始まって、プレイ時間。はい、図鑑は12匹。そして、25時間46分。やばいですね。25時間。25時間。あ！さあ、イメチェンとかそう、イメチェンができるのは XY からだからね。さて、降りていきましょう。あ、やっぱり進展があったね。にゃ、久しぶりに家に帰ってきたわ。ケイ、よく寝てたわね。あー、もう疲れたぜ。あ、ハウも来たわ。アローラー、アローラだな。ハウ、お前最後いい勝負してくれてありがとう。潮風に誘われ遊びに来たよ。むにゃー。はい、ニャースはね、アローラではない。お、光ってますね。これは金運だ。お、関東のニャース、小判キラキラだ。ぬにゃー。キラーン。ぬにゃー。ぬにゃ言いすぎだろ。終わったみんな。そうだ、面白い人たちがケイを探してたよ。早く行こうよ、アローラのチャンピオン。うん、行かない。行きません。ということで、今回はこんな感じで終わりましょう。一応僕の部屋に戻ってですね、ベッドに横たわって終了にしよっか。さあ、このね、EV のベッドも久しぶりに見たな。はい、ピカチュウと。はい、オッケー！あ、寝ちゃったわ。ということで、今回はこんな感じでポケモンのウルトラサンムーン、ウルトラサンの実況終わりにしたいと思いますので、次回から、え？何？あ、起こしに来たのか！あ、これ寝ててよかったわ、今。あ、ちなみにこれ奥にニンテンドースイッチありますからね。はーい、起きますと。ぬにゃぬにゃ！もうしつけえ猫だな、こいつ！なんか僕の昔の、んてか何か起こした、え、何？眠気覚まし。お前人に打つのかよ、それ。怖えや猫だな、こいつ！眠気覚まし、僕に打とうとしとるぞ、これ。怖えてなわけで、今回はこんな感じですね。終わりにしましょうか。ポケモンのウルトラさんの実況でした。以上、Kでした。また次回からご覧ください。では、バイバイー！